当にいいお天気ですね。ご出勤、ご通学の皆様、行ってらっしゃい。お兄ちゃん、早く。このままじゃ遅刻する。待てよ、クロハ。やっと鍵見つけ。お父さんとお母さんに挨拶は？と、しまった。できます。父さん、母さん。バイト？ご飯は？今日はバイト。夕飯はまかないで済ますよ。帰るの遅くなるから先に寝てろ。あのね、お兄ちゃん、来年から私もバイトするから。余計なこと考えるな、バカ。お前は家事だけで十分だ。とにかく学校のことしっかりやってろ。勉強と部活を頑張ってりゃいいんだよ。両方ともお兄ちゃんよりできるけどな。そうだけど、そういうことじゃなくて。分かった。バイトの話はしばらくなし。でも最後にもう一つ。なんだよ、まだ何かあるのか。乗り換え、そっちじゃない。あ、何年通ってるのよ、いまだに迷子になるの。渋谷は不思議のダンジョンだから仕方ない。お前知らないのか、入るたびに地形が変わる。それは不思議な。しっかりしてよ、お兄ちゃん。私がいないときどうすんの。頼れる人いる。うるさいな。お兄ちゃん、あのね、人に頼っていいから無理だけはしないで。誰かいないのか。なあ、ロイ。ここにいるぞ。声が聞こえる。スマホ。そうに決まってんだろ。現実を直視しろ。こいつ、お前がひいきにしてるキャラだろ。ネズンカチャンネルのヒュン。するに情報アプリか。ふん、いいじゃないか、ヒヨ。気に入った。これからはヒヨと呼べ。お前は一体何なんだ。お前こそなんだ。大げさな包帯を巻いたものだな。何なんだよ、これ。校舎の中からだな。ここにいたらまずい。さっさと脱出するぞ。
この機械の機能でナビゲートしてやろう。おとなしくついてくるがいい。ついてくるがいいって、スマホのくせに何言ってんだ。うるさい。大事に運べってんだよ。死にたくないなら言う通りにせんか。ああもう、何なんだよ。
こんなに人がいないんだ。ただの災害じゃないからさ、裁きの槍が降ったんだよ。私が言うんだ、間違いない。サバ、なんだって降ったってことは爆弾や兵器なのか。裁きの槍は兵器といえば兵器だな。それ以上はよくわからん。結局何もわからないのかよ。役に立つんだか立たないんだか。運命共同体にひどい言い草だな。この機械、スマホの機能を凍結するぞ。スマホ、電話、そうだ、クロハ。クロハは無事なのか。あいつ今どこだ。電話しないと。だから無理なんだって。ここら一体変な妨害電波が出てるからな。妨害電波、そんなのどこから。おい、後ろ。後ろ、まさか葵。よかった、人いた。泣きそう。緑、無事でよかった。無事じゃねえし、俺便所に閉じ込められてたんだぞ。てか俺よりお前、その目どうしたんだよ。石みたいなのが飛んできてさ。でも痛くないんだこれ。変だろ。天切君と狭間君、下妻さん。あ、もしかして下妻さんも逃げ遅れたの。わからないの。外が光ったと思ったら気を失って。なあ、なんか近づいてきてね。どうなってんのよ、うちの学校。緑、下妻さんを連れて安全な場所を探せ。俺は中東部に黒葉を探しに行く。頼む、行かせてくれ。はあ、ああ、わかったよ。行ってこい。絶対クロハちゃん連れて戻ってこいよ。家族が心配なの当たり前だよね。早く妹さんを見つけてあげて。ありがとう、すぐ戻るよ。いいのか。家族はもうあいつだけなんだ。俺が守らなきゃ。すぐそこにでかいのがいる。狙いはあの二人だ。くそ、こっちに来る。下沢さんは後ろに下がってて。やめて、ダメだよ狭間くん。みどり、下沢さん。また今度なんてどこにもなかった。父さん、母さん、俺はまた同じ後悔を。葵、クロハ、ごめんな。ちょっとだけ俺に時間をくれ。俺は俺に今できることをやる。もう後悔なんてしない。
しちゃうとかヒーローかよお前。お前その傷気持ちよくなってきた。あ、もう止まって止まって止まってよ、お願いだから。意志の力、こいつも力が使えるのか。止まってお願い。なんだ、気持ちよくて痛みがなくなって。緑、おい緑、お前の傷治ってる。あ、嘘だろ。あ、でもなんで、どうして意志の力だな。ここまで共鳴できるとは驚きだ。いや、今度は何？スマホ？ビビった。 AI の声かよ。これって情報アプリのキャラだよな。いや、でもこんな機能あったか？てか、石の力？共鳴？考えるの無理。分かる気がしねえ。とにかく助けてくれてありがとう、下妻さん。あ、うん、私もびっくりしてて、なんとかしなきゃって思っただけなのに。この石の力なのかな。いいえ、それは違います。誰だよあんた。驚かせてごめんなさい。避難支援を行っている山吹萌と言います。避難支援、じゃあ生きてる人がいるんですね。ええ、もちろん。この学園の一角を緊急避難所としています。校内と近隣の脅威を取り急ぎ排除しているのですが。待ってください、さっきの力のこと知ってるんですか？ええ、全てではありませんが、あれはレゾネーターとしての力です。レゾネーター？詳しい話は避難所で。少し休んでください。東京の現状もお話ししましょう。その上でご相談があります。相談？My baby, when all your dreams are shattered.
準備はいいか？災害対策機構でしたよね。何が起きたか知ってるんですか？あの演説から始まったことだけは確かです。テレビ、スマホ、ラジオや街頭スクリーン、全てのメディアがジャックされ、演説が流れ、裁きの槍が振った。スマホを見ていて、そしたら演説にしても裁きの槍にしても目的や動機は今のところ不明です。降り注いだ槍は見える範囲だけでも数十、落下の衝撃による被害は見ての通り。でも裁きの槍の真の恐ろしさはそこではありませんでした。
外装に重い金が使われてたんだ。あなたは？こちらは同じく首都最大の徳佐のぞむさん、実動部隊を統括してもらっています。横やりで悪いな。お前ら重い金はわかるか？夢の新エネルギー物質って確か最近はあんまり聞かなくなりましたけど。仕方ねえさ、夢どころか悪夢だったからな。あれはこの世で一番有害な鉱石だ。生物に接触融合すると衰弱や精神錯乱、さらには体細胞の破壊に奇形化も起こします。故に今なお研究解析中で、世間に発表できる段階にすらないのです。それどういう？石がくっつくと化け物になるのさ。人間に限らず動物も植物も機械までも。その石が飛散した槍の外装のな、人が少ない理由、これで想像つくだろ。石によって凶暴化したものを研究者はリジェクターと呼んでいます。かたやあなたたちはレゾネーター、重い金に適応して生きた人間です。リジェクターにレゾネーター？適応ってさっきの力がその証拠なの？そしてあなたに相談したいことというのはここからです。お前たちには槍に向かってほしい。はあ？あれが主悪の根源でしょ。なんで俺らが？都市機能の要たる情報網の復旧、失われた全ての通信を回復するためです。妨害電波の発信源は裁きの槍、正確には内蔵された重い金です。その重い金を排除すれば通信機能が回復する可能性があります。だったらあんたらが行けばいいじゃん。そのための首都最大だろ。行こうとしたんだが情けないことに近づけなくてな。何かあったんですか？飛散した石の破片だが、当然槍の周辺に一番多く降ってる。つまりあそこはリジェクターの巣だ。ならなおさら俺たちじゃ無理だろ。お前はそうだが彼らは違う。レゾネーターはリジェクターへの最も有効な対抗手段だ。対抗手段？もう一つ、中東部には誰もいなかったよ。それはもう確認済みだ。じゃあ黒浜？残念ながらわからんな。だが俺なら新しい可能性にかけるね。ここにいないなら他の場所を探す、あるいは連絡手段を回復するとかな。わかりました、行きます。でも二人は関係ありません。バーガー、ついてくっつの。私も行くよ。私も家族と連絡取りたいし、足手まといにならないようにするから。サポートは可能な限り行います。通信の復旧にどうか力を貸してください。任せておけ。
丈夫。
ないね。強くなったのかな。任せておけ。you
さあ、ついてきなさい。さあ、頑張ろうか。まだ心は若いぞ。今日からお前の背中を預かる草薙彩香だ。敵は私。さて、どうするか。一緒に頑張りましょうね。